良い子のみんなは真似しないでね。お？妖怪を見つけた。誰誰？かわいい。超かわいいんですけど、何？トウモロコシ？ウィスパー、こいつって何なの？このお野菜的なのは、妖怪食べるとき歯の間に挟まるよね。じゃなくてそう、妖怪ピンとコーンです。あ、なるほど、コーンね。かわいい、めっちゃかわいい。妖怪不祥事案件で言うところの、なんかいまいちピンとこない、ピンとこないな。いや別にダメってわけじゃないけど。を引き起こすメリケン妖怪です。メリケン妖怪、メリケン妖怪、やっぱり USA にも妖怪っていたんだ。お母様を元に戻すにはこいつを何とかしなければなりません。ケイタ君、新しい妖怪ウォッチの出番ですよ。ジバニャンを呼び出してピントコーンと戦ってもらうのです。さっきまで一緒におらんかったっけ。ジバニャン、お願い。ねえ、なんかこんなんで呼び出さんでもジバニャンを普通になんか引っ張ってきたらいいような気が。同じ家の中やし。おお、すげえ。USA バージョンですかこれ。レディース&ジェントルマン、かっこいいよ。プリッチー、ジバニャン。はぁ、いきなりなんにゃん。え、さっきから今までの間に何寝てるの？よーし！ジバニャンお願い、ピントコーンをやっつけて。俺っちすぐ近くにいたんだから、わざわざ召喚しなくてもいいにゃんよ。よね。本人もそう言いよりやん。確かに、2階から1階に来てもらっただけですからね。大声で呼べば。悪いんですけど。寝だしたよ。ちょっと！っておい、いきなり寝ないでくださいよ。なんか上でゴロゴロしてたら、猛烈に眠くなってきたにゃん。あの後寝てたの？あっちゃー。これはどうやらあれが始まっちゃったみたいですね。あれって？あれとは海外旅行あるあるの一つ。飛行機の乗りすぎで生活リズムを崩す。いわゆる時差ボケってやつですよ。ああ、なるほどね。よく聞くけど海外行ったことないけんわからんや。このまま寝てしまったら眠気ゼロになって夜眠れなくなっちゃいますよ。やだにゃん。それは困るにゃん。でも眠くて眠くて。はあ。別に夜眠れんくても困らんくね。一日中暇でしょ。時差ボケを直すには運動が一番です。バトルで体を動かして目を覚ましましょう。だって猫ってさ、一日の大半寝て過ごすって言うやんね。まあ、妖怪がどうかは知らんけど。俺っち頑張ってみるにゃんよ。お、飛びかかった飛びかかった。ピントコーンが現れた。バトルスタート。気ままに戦う妖怪、気ままに。バトルになると妖怪たちの出番です。しかし、妖怪たちの戦いはフリーダム。勝手気ままに戦いますので、何もしなくてもバトルは進みますよ。攻撃、妖術、ガード、取り付くの4つの戦法を使い分ける妖怪たち。たまーにサボることもありますが、そこは許してやってください。ウィス。サボるなよ。必殺技をチャージしよう。気ままに戦う妖怪にも見せ場はあります。技を選んで必殺チャージです。下画面の指示通りに操作して容器を満タンにしてください。強力な必殺技で敵の妖怪をやっつけちゃいましょう。お、火花の術。相手の体力はどこ？出てないことない？なんかやっつけたし早えよ。相手の体力で出てなかったっけ？お、レベルアップ。やったね。あ、お金がドルになってる。円に直してくれんかな。まあ、でもあれか、海外で生活するんやけん。円に直されても困るんか。おお。ケイタくん、これでお母様も元に戻るはずです。妖怪メダルが手に入るとか、仲間になるとかじゃなく普通に消えたけど。
やだ、もうこんな時間。急いでご飯の準備しなきゃ。お母様はすっかり元通り。これで一件落着でうぃす。やったね。俺っちも体を動かしたら、なんだか目が覚めてきたにゃん。おお、よかったよかった。ありがとう。そうだ、ケータ。メガネを見つけてきてくれてありがとね。おかげで助かったわ。どこにあったの？家の近くにある消火栓の上にあったよ。さっきの会話も全部。うっそ、どうしてそんなところに。もう落とさないように気をつけなきゃね。落としとるというか、落としとったのを誰かがかけてくれたんかな、ここに。そうだ、お母さん。その時、こっちの人に話しかけられて。俺、英語を話せなくて、すっごく困ったんだけど。大丈夫。そのうち話せるようになるわよ。子供は覚えが早いって言うしね。でもあれやな、もうちょっと小さい子やったらあれやけど。ちょっとでかくなりすぎじゃないかい、ケイタくんは。めっちゃ笑われよる。うお、めっちゃびっくりしたんやけど、何事。そっちかい。お、なんだなんだなんだ、主人公が変わったぞ。面白かった。やっぱりセラピアーズは最高だよ。めっちゃ見られよりよ。弟？何かな、リク。お姉ちゃんなんかよ？別に。その割にはめっちゃ視線を感じるんですけど。ねえねえ。姉ちゃん、今日どっか行くんじゃないの？いやいやいや。何言ってんの？今日はいつも通りセラピアーズ鑑賞を。って、ああ！何事？今日はセラピアーズ限定フィギュアの発売日だった。急いで青葉のアニメ堂へ向かわなきゃ。青葉って何？秋葉のことっすか？急いで家を出よう。姉ちゃん、何ニヤニヤしてんの？出かけるならさっさと行きなよ。あっちにも誰か人がおる。全然急いでないやつ。ねえ、トイレ開けっぱなしよ。四面と。今日の晩ご飯は何がいいかしらね。アイでも何がいい？リクエストがあったら何でも言ってね。お寿司がいいかな。できまーす。これは何？あ、何？マンションの廊下っすか。へえ。お、お隣さん。おや、アイラちゃん。楽しい夏休みを満喫しているようだね。お兄さんもこれから楽しいお仕事を満喫してくるよ。とほほほ。トホホギスが出てくるよ。夏休み中なんやね、今。すごい広いなぁ。え、青葉にセラピアーズの限定商品が売られている？それは行くしかないだろう。お、オタク仲間。バカ、声がでかい。周りに聞かれて買われたらどうすんだ。限定なんだぞ、限定。そしてそれを私は今から買いに行くけどね。ふっ。え、すごい広くない？エントランス超広いやん。このマンション、内観は綺麗だし、防犯対策もしっかりしていて人気なの。いいね、こういう共用スペース。よろずマートが近くにあったりして、暮らしやすいでも人気のポイントね。やっぱり生活しやすい空間っていうのは大事だと思うんだ。ここは何？喫煙室かなんかかな？おう、開いた。あ、全然違う。ここが、入り口ってことか。ねえ、この自動ドア開かないんだけど、壊れてるんじゃないの？え、オートロック？あ、あなたの部屋番号を入力するのね。あ、なるほど。オートロックを知らずに戸惑っているわけね。セラピアーズ、セラピアーズ、めっちゃキラッキラしょったよ、目が。スキップ、スキップ。どんだけウキウキなんだ。お、ささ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 って言われても。え、ついていったよ。ストーカーや、ストーカー。おお、すげえな。青葉原アニメ堂。あれやん、セラピアーズ。ワクワク。
人がいっぱい。待ちに待った限定フィギュアがついにこの手に。いや、ダメだダメだ。油断は禁物っと。限定フィギュアがまずアニメ堂に着くまで安心はできないよ。とにかく、今はアニメ堂へ続くこの大通りをまっすぐ進むのみ。地図の目的地を目指そう。じゃあ行くか。人多いなぁ、やっぱり。アニメ堂で限定フィギュアを買おう。あ、赤信号でした。危ない危ない、引かれるよ。ちゃんと見ようね。これ押しボタン式とかじゃないよね。待ってね、押しボタン式やった。おーし。あっこか。お、着いた着いた。おー、すげえ。で、あれ？限定版フィギュアがないんですけど。え、売り切れ？落ち着け、落ち着けよ、私。そうだ、店員さんに聞いてみよう。きっと出してきてくれるはず。そうなのか？アニメ堂の店員さんに話しかけよう。私の大好きなキャラがポスターで特集されてるわ。やっぱりアニメ堂は分かってるわね。店員さん。心の目で見るんだ。考えるんじゃない。感じるんだ。Don't think, feel. 今、レアカード入りのパックを投資で見つけてるから話しかけないでくれ。投資なんてできないだろう。これさっきから動き回りの店員さんかと思ったけど違うね。君、ゲームやアニメが大好きだろ？背中で語りよるお兄さん。いや、いいんだ。何も言わなくて。目を見ればわかるから。こっち向いてないですけど。そのゲームやアニメが好きって気持ち、大切にするんだぜ。へへ。かっこいいじゃねえか、お兄さん。こっち？違うな。どれも知ってるアニメの服ばかり。青葉駅的に買っちゃおうかな。あったかい。やっぱやめとこ。学生にはこういう店って多分厳しいよね。あ、これか。セラピアス限定フィギュア？ごめんなさい。ついさっき売り切れちゃいました。ほんとついさっきだったんですけどね。あ、じゃあマンションのエントランスにおったあのお兄さんたちも買えてないんじゃ。なんでなんで？遅いからだよ。わざわざ買いに来て直前で売り切れるとか、ついてない子の典型的なパターン。そうなるんじゃないかとうすうすは感じていたけれど、実際そうなってみると、ショックを隠しきれない今日この頃。何語ってんの？シクシク。そんなのあり？残念。はぁ、今日は帰って寝る。遊びに行こうよ。もう店員さんも困っとるやん。え？なになに？え？ショックすぎて幻聴が聞こえてきやがる。聞こえてきやがるって言った。聞こえてやがる。やばい、早く帰んなきゃ。なんかさ、あれみたいじゃない？ウィスパーが出てきた時のさ、ガチャガチャの時の、あの歌みたいな。ん？広いね。なんか奥にまだエスカレーターとかあるやん。宇宙ウォッチ？宇宙？宇宙と交信できるってすごい。超くすぐられる。できるわけないやん。え？即決っすか。これください。お金に余裕あるのね。こういう店って絶対一個一個全部高いのにさ。お？何？通らない？前通り。え？何何何？え、まだ私お金払ってないんですけど。え、壊れたお姉さん。え、手に入れたんかい。大丈夫なのそれ、持って帰って。どうも。それじゃあ帰ります。ダメだよ、帰っちゃ。監視カメラには映ってるよ。ね、お姉さん取り憑かれたって。うわ、これでこの店取り放題になったよ、みんな。やばいやばい。今のうちに。良い子のみんなは真似しないでね。しかし、ただでもらっちゃって本当にいいのだろうか。良くないよ。ね、これ柱になっとるキャラクターあれじゃない？なんやっけ？さっきからこの子が言いよるやつ。
うわ、またさっきの幻聴？セラピアーズや。開けな？それってもしかして、この宇宙ウォッチの箱を早く開けなってことかな？なんか今すぐ開けてみたくなってきた。やべえ、洗脳される。でもこんなところで堂々と開けると目立っちゃうし。こういう時は路地裏でこっそりと。路地裏とか危ないよ。路地裏に行って宇宙ウォッチを開けよう。どこ路地裏？こっち？あっちがあっちや。すごいね、なんか。めっちゃ立体的やん。かわいい、超かわいい。おぉ、あれ AKB じゃない？あっちや、あっち。やべえ。AKB に気を取られて。ここだね。よし、宇宙ウォッチを。すげえ、いたしゃやん。かっちょいい。でも、ああいう車に乗る勇気はないよね。見てすげえなとは思うけど。よーし、ここまで来たら大丈夫でしょう。いざ開封の儀。宇宙ウォッチとご対面。お、キラーン。おー、かっこいい。これで宇宙と交信できちゃうのかな？できるわけないでしょ。どれどれ、まずは説明書を読んでみて。その時が来れば宇宙が語りかけてくるだろう。ほわっとしとるね、ほわっと。おー、なんかそれっぽい。で、その続きは？え、これだけ？普通使用方法とか書いてたりしない？その時になったら語りかけてくるんだよ。うすうす気づき始めてはいたけど、やはり今回もいわゆるパチモンというやつをつかまされたのだろうか。まただまされた。いや、だまされるか普通。はあ、じゃあ一体この時計は何なんだよ。普通の時計じゃない？なんか叩き、お？うわ、適当にいじってたらなんか光り出した。お？浮かび上がったよ。はい、ということで、じゃあ今回はこの辺で終わりたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は概要欄に再生リストのリンクを貼ってますので、そちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。まったねー。